Küs demezsin, bigrek motor. Küs demezsin, bigrek motor. Küs kimesin bigrek Motor. tur. Motor. Motor wa utsukushi desu yo ne. そうですね。 Küz wa aki. Küs, aki wa küs. Küs. また違うんですね。違う、そう。秋ではない。クス。クス、ティメッセン。クス、ティユ。クス、ティユ。クス、ティメッセン。ビグレクマトル。Küs kimesin bigrek なんと motor. いこんな感じです。キュスティムスンベクラブマトküz ne ですか？う。Küs timesin, ロシア語でsgladить。そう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 。やっぱ共通なんだね、言い方ね。そうそうそう。Küs timesin、その次、なんという言葉でしたっけ？ビグレク。ビグレク。ビグレクマトル。ビグレク。高い？よく、ビーク。高いはビーク。Bu ise big tank ile big motor. とっても可愛い。とっても美しい。とっても美しい。そうそうそう。とっても美しいはビッグモトル。でもビッグレックでいいんじゃもっと美しすぎる。キュスティメスンっていうのは、Küs timesin abdan sulu。これ日本人、私がわからないんですよ、この言い方が。日本トルコ語だとナザールテイメスンって言うんですけど、日本語訳しづらくて、悪い視線、不運はあなたに触れないようにっていう、悪いことが起きませんようにっていう意味ですよね。お祈り。そうですね。お祈りみたいなね。お祈りみたい。トルコ民族はわかるんですけど、日本人にはそういう言い方ないんで、そうですね。なかなか、はい。可愛い赤ちゃんとか見たときに、褒め言葉というか。そうそうそう、よく使う。ビグレックモトル、クスティマスン。そういう、キルギス語でもそういう言い方するんですかね。クスティベスン、アブダンスロー。クスティベスンって表現はありますか？はい、あります。よく使います。よく使う。やっぱりよく使う。特に小さい子供に対してよく使いますね。じゃあ次お願いします。次、Сайдың суысы абдан мұздақ болса да, балық көп екен. Сайдың суысы абдан мұздақ болса да, балық көп екен. 何か水がない。Сайдың суысы мұздақ болса да, балық көп екен. Balık çokmuş. Balık なん көп かあ екен。ったとしても、氷があったとしても、魚はいっぱい。Buz olsa bile balıklar çok gibi bir şey. Balık көп екен。balık。氷ってありましたよね。氷が。ちょっと惜しいです。氷ではないです。мұздақ。muzdaq。でも、近いです。すごく近いです。muzdaq。Su muzdaq。冷たいってことかな。冷たいです。そうですね。水が冷たくても魚はいっぱいいます。そうですね。Сайдың суысы。Сайдан? Сайдың суысы. Сайдың суысы abdan мұздақ болsa da balık көп екен. Soy bize soy şey diyor yani böyle su böyle çok şey oluyor ya az olan yer. Ona soy kullanılır. Soy. そうですね。川です。あまり深くない川です。そう、深くない川。そう。深くない川はsoy. Soy bulsa da balık көп екен. でもmuzdaqわからない。muzdaq。冷たいってことでしょ？冷たいです。川がとても水が冷たくても魚はいっぱいいる。そうですね。はい。いたそうです。川の水がとても冷たくても魚がいっぱいあります。多いです。アブダンはとてもです。
бигрәк. Алай не була татарча. Елганың суы бик салкын булса да, балык күп икән. Балык бар. Жылға Солай. иману киргизго да отскаланайですね。Елга, скаланы. Першия гону котоп отскаттамас, дарья. Дарья. Юк, бездә дарья юк. Бездә елга. Сайдан сусу абдан муздак булса да, балык күп икән. スースって言うんですね。Су, トルコ語だとスーユー、 сую. スースっていう表現しないから、ち 初めて。ょっと古いかもしれないね。スース。トルコ語では、suyu。タタル語はスーウ Suwa. 冬 Елганың はキルギス suwa. 語で液体のことを指します。スブ。例えば、elmas. はいはい。でも、balık. バル Balık, mochiran balığı da. Şeyinde o var da, yok şeyin değil, boyunda o var da, su 数が使 の い 語 ます。尾をつけます。そう。su だけ特別。そう多分カザフ語も例外的な言葉ですね。そうという、そうすと言わないですね、カザフ人は。じゃあ、キリギスだけ残ってるんですね。